日本大阪府大阪市小の花区伝房伝房は、大阪府大阪市小の花区にある町名。現行行政地名は、伝房一丁目から伝房六丁目。この花区の北部に位置し、北東に貢献、西に鳥島、南に四冠島、南東朝日、南西に、春日ができたと接している。伝房は、淀川河口の港町として、古くから栄えた土地である。 伝房という地名の由来には、諸説ある。1889年、町村制の施行に伴い、大阪府西成郡北伝房村、南伝房村、猿村を合わせ伝房村として編成される。1903年に伝房町となった後、1925年4月1日に、大阪市に編入され、新設された西淀川区の一部となる。 1930年4月8日から1940年にかけて、電房地区と地区各整理事業1943年3月31日区の境界変更により、この花区に所属。1975年、住居表示実施により、現行行政地名の電房1丁目から6丁目が設置された。2019年3月31日現在の世帯数と人口は、 以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。ありがとうございます。